ったやった。うわ、このパワーブロックめっちゃ気になるね。これ押していいものかどうなんだろう。これ絶対罠だと思うんですよね。だから僕一回こっちに行きます。はい、どうもピオキングです。今日はですね、めちゃくちゃ久しぶりなんですけど、トロールコースやっていきたいと思います。で、このトロールコース、詳しく探すの欄からとても難しい。そしてね、すべては地域で、あの、謎解きだけに絞ってやっていきたいと思います。その時にね、この2つ目に出てくるこのアメリカ人の方が作ったコースなんですけど、クリア率は 1.81%。 What's live?違う。What live under the bridge って書いてますね。まあ、ちょっと意味が全然わかんないんですけど、何橋ぐらいしか、何と橋とライブぐらいしかわかんないんですけどね。まあ、アンダーは下っていうことか。まあ、それじゃあ最速。早すぎ。早すぎん玉。これ、速攻大砲が出てくることわかったから、これ上に置けようか。上に置けて、そしてこれブラパ、これブラパのとこあるじゃん。これ多分ね、まあ、トロールコースだからブラパのとこに行けばいいみたいな感じでしょ。やっぱりざま、巧妙すぎる。罠が巧妙すぎる。さすが人気ランキング上位の方だ。そしてこのつららに降りてって、多分すぐ右に行けばいいと思うんだよな。多分右、もうこの人画面、この人画面でさえめちゃくちゃ難しい。このまま右に行って、お、やったぜ。いやー、いけましたね。あの甲羅がね、絶対邪魔してくると思ったんですけどね。おい、さて、さっきこのまま右に折ればいい感じね。そして今度どうしようか。このほい、うお、え、ちょっ、あっ、あんね、このコースマジで考える暇くれない、考える暇くれないから、どんどん行くしかない。どんどん行って、これは左に矢印書いてるな。これオンオフすればいいと思うんですけど、何もしないでおこうか。多分これでいいでしょう。ダッ。いや、むずい。いや、さすがにむずいよ、このコース。早く中間ポイントが欲しいところではあるんですけれども。まあ、くじけずやっていきましょう。あの、トロールコースって結構さ、もうくじけてやめる方多いじゃん。僕もね、やっぱりくじけてやめそうになっちゃう時あります。でもですね、その先にある、ね、クリアした時の解放感。このクリアした時の解放感をですね、みんなにも味わってほしい。解放感。解放感ちょっと意味わかんねえな。さて、これどうしよう、どうしよう。これリフトに乗っていい?リフトに乗ったら罠っぽくない?だから、このまま右下に行きますね。リフトに乗らんで行きます。多分これが正解。だこれはリフトに乗らない意見っぽいね。リフトに乗らない意見っぽいから、一回乗ってみようか。乗って右に行くみたい。うわ、左か。オッケー、ナイス、写真系。騙されねえぜ、俺は。このまま右行こう。このまま右行こう。多分こっちが正解。左、騙されたね。見事に騙されました。あれ?え?あ、なんかこれヒントになってるっぽい。あの赤の土管に左に入れってことでしょう。多分どっかに赤の土管あるんだろうね。ちょっともう一回探しますか。これが赤の土管なんですよね。これ入ってもう一回入るみたいな、多分そんな感じっしょ。これでいい。おお、やっぱり、やっぱりここで中間ポイントだ。オッケーオッケーオッケー。そしてチェックポイント1、イエーイって書いてます。イエーイだね。顔書いてますけど、それじゃあ先に進みますか。うわ、それじゃあここ真ん中だね。ここにおればいい、ここにいればいい。ええ、まあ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 、この P が、この P ブロックがなくなったらドア入ってみようか。ワンチャンあるよ。なんかここを乗れるんですよね。まあ乗れるのは意味ないから、ここ入ったら、靴かよ。やられるの靴かよ。一番右に行けばいいのか。オッケーオッケーオッケー。多分ここで正解だよね。ここで右に行く。こっちでいい。多分これでいいでしょ。これが正解っぽい。でジャンプ。オッケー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 。あ、え、あ、あの花ちゃんを倒したらブラパーが出てくるんですよ。で速攻抜けるみたいな。オッケーオッケー。やったやった。うわ、このパワーブロックめっちゃ気になるね。これ押していいものかどうなんだろう。これ絶対罠だと思うんですよね。だから僕一回こっちに行きます。これ叩かないけんの。これ叩かないけんの。叩いても罠っぽいんだよな。一回叩いてみようかね。
じゃあこれ叩いてずっと待っておこう。待っておいたら大丈夫。そしてこのままいける、いけるのか、このままいっていい。ちょっと、それじゃあ帽子、帽子待っとこう。いやさっきはこの帽子にめちゃくちゃビビりましたけど、まあこのままいけるっていうことが分かりましたから、このままいきますか。この帽子があれば一回当たってもいいからね。このままジャンプしていい、これ上でいいかな。すげえ怖い、すげえ怖いんですけど、上に行ってみようか。オッケーオッケーオッケー、よし来た。でこのまま右でしょ、で一回帽子を脱ぎ捨てて左に行くみたいな。オッケー、うーわ入れマジか、うわムカつくなーこの顔。このドアだね、ここのドア、ドアに入ろう。オッケーオッケー、チェックポイントは、え、ちょっと待って、え、ちょ、無理でしょ今の、やめてー、お前かい。いや速攻これ花ちゃんジャンプしろわ、さすがにちょっとわかんないよね。そしてこのまま右に行っていいものか、もうどうしてんか待ち構えてん、もう見て見てこれ、いや落ちていい、これ落ちる、落ちて左に行こうか、一回。お、僕左に行きます、左に行きます、こっち。さてここはもう速攻右に行くしかないよね、右に行って抜ける、これでいいでしょ。え、なんて書いてんの、トラスト、トラスト M ミー、うわ意味わかんねえなんかさこの下にある顔っていうのかな、右下見てるよね、どうしよう、これ右下に行けってことでいい、うわこれ絶対右が怪しいけど、でもさこれ右と見せかけて左、こっちが正解、おっしゃ来たやったねよしよしよし、チェックポイント2つ目。そして、次は、これは、キノコはいらないのか？いや、無理やん。まあまあ、2つ目のチェックポイントも取ったしね。多分、速攻キノコ追いかけて取らないけんのでしょうね。これは、え、キノコは？キノコ。あれ？え？なんだよお前さっきいなかったじゃん、多分ね、ここにいなきゃいけない、ここでキノコ取っておくみたいな。そしてこのまま、オッケーオッケーオッケー、でまあ一回当たって進むみたいな感じでしょ、いいねいいね。そしていやそれはわかんない、このバネが落ちてくることはわかりました。そしてこのバネを越えて行けみたいな、これ右行ってどうするんだろうね。ドクロコースターが下に行くから、まあこのドクロコースター乗ったら多分罠だと思うんですよ。これ右に行けるみたいな感じでしょ、オッケーオッケーオッケーそしてこのまま右に行っていい、走る、でこれはジャンプしなきゃもう多分ダメっぽいからね、で左に避ける、大丈夫大丈夫、なんか出てきそうじゃない、おーこそっちかいやよく考えてらっしゃいますこの人、いや本当にうまい、もう人の心を読むのがうますぎマジで。やっぱこういうコース作る人ってさ、もうセンスっていうのかな、多分もう心理学者かなんかでしょきっと、もう人の心を読むのマジでうますぎだもん。まあ多分ここで、まあ、爆弾を出しておいてですね、ここにいればいいだけの話っぽいんですよね。そしてこのままジャンプしてオンオフして次に行くみたいな、オッケーオッケー、そしてうーわどうしよう、うわどうしようこれ、とりあえずこっち行ってみる、うわ何もないもんね、こっちは、うわ何もない、これピン踏むのか多分ここの針のところにジャンプするのかどっちかだと思うんですよね。僕一回こっち行きますうっそやっぱこのピンを押さなきゃ無理っぽいね。そしてなんか来る、絶対なんか来ると思った、右のドアに入れるっぽいんですよ、ここ。ここに入れるっぽくない、うわ、入れねえのか、ダメか。じゃあ、P 押して、そこ左に行く感じで、ジャンプ、よし、オッケー。ええはおほほ、あなたが出てくるんですか、ありゃ、あれ登れない。多分ここなんですけど、この P を一回叩いておいて、そこ左に行くでしょ。で、もう一回右に行くみたいな。で、そしてこのキラーの砲台に乗ってドアに入る、オッケー、これでしょ、これが正解でしょ。で、あ、待って、フィッシュって書いてたね、あ、あれ、ええ、なるほど、そこにゴールがあったのか早く早く俺をやってくれ、ナイス金魚。っていうことはもうゴールも目の前っていうことですね、おそらくこれでゴールできると思います。
ここで何もしなくていいと思うんですよ多分。うお、今ビビったけど、それでゴールがあるみたいな感じでしょ。え、ここに来てそれ、待って、やめてって。なるほど、砲台に乗っていくのか。次こそ絶対いけます。まあさすがにね、最後にあんな囚人が来るとは思わなかったんで、まあキラーにね乗ってねゴールとは思わないじゃないですか。はいね、ここで一旦右に行って、このキラーの方で待てばよかったんですよ。ここジャンプしたら絶対ダメだね。さあ早く来て、オッケーゴール。あれ、え、今右に行けんやったんやけど。いや、今マジで右に行けなかったんですよね。まあ、キラーに乗ってジャンプして行けってことかな。え、見た目何もなかったよね。それじゃあここね、一旦砲台が出てちょっと上に上がったらもうジャンプしてゴールします。ジャンプ、オッケー。え、なんで右に渡れなかったんだろう。この動画が良ければグッドボタン、そしてリオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。